どうも、稲島です。この動画では絵を描きながらアニメ映像系には手を出すなの感想を語っていきます。今回は第5話、鉄巨人現る。サイドを落とした画面でミステリー調のスタート。4話で一区切りなので心機一転になります。ロボットの足跡を追いながら妄想を膨らます浅草氏。今回はロボ犬からの依頼でアニメ制作。前回のプレゼンから依頼が来るあたり順風満帆な船出を感じます。お金は仕事の出来を左右する。まるでツイッターでラーメンハゲの画像をばらまくアカウントのように達観した金森氏。本当に女子高生なのか。ロケハンと称して廃屋を探検する3人。アニメだからといって部屋で引きこもって作るわけではありません。こういう探検的な場面が多いのもこの作品の魅力だと思います。ドアを蹴破る金森氏、結構武闘派である。ドアは開くのが仕事。今回金森氏のセリフ全部エッジが効いています。暗いところが苦手な浅草氏は可愛い。第2話の感想でも語りましたが、白靴下の浅草氏、そして今回は暗闇で光る靴を履いている。これは高ポイント、40稲島ポイントです。もうすでに浅草氏に関しては150稲島ポイントぐらい溜まってます。頑張ってください。床が抜けるハプニングに会いつつも、カニと亀を合わせたカニという怪獣を発案するヒントを手に入れます。こういう名前のセンス、どこか大御所っぽいと思うのは私だけでしょうか。浅草氏が道具を使って器用に脱出するシーン、原作の方が臆病だけど生命力が高いシュールさがよく出ていたような気がします。細かい場面だと水作詞の天使の輪は50稲島ポイントでした。そしてロボ犬へのプレゼン、複数案を出して誘導するというやり方が思いつく人は絶対過去に理解のない人へのプレゼンをしたことがある人だ。そんな気がします。しかしここの見せ場は小野くんでしょう。ロボ犬の小野くんです。ロボ犬の中ですら面倒くさがられる小野くん。リアルロボという言葉の呪いというのは他人事ではないのです。リアルを突き詰めると二足歩行の意味を問われる。かといってゲッター戦で解決したいわけではない。息苦しい水不月粒子の中で僕らは居場所を探していたことを思い出させます。そして特殊な教養が合わさってドカタロボが完成。答えのない答えを求めてくる相手ならいっそのこと一緒に考えればいい。そんな解決を見た気がします。これは金森氏にはできないゲートかもしれません。ロボが立ち上がるシーン、これが今回の見せ場だったと思います。二足歩行の意味を問う前にロボが立ち上がるだけで感動できることを言葉ではなく映像で見せてくれたのが高得点、120稲島ポイントです。そんなわけでロボットのデザインが完成したところで今回のアニメはここまで。今回はロボット好きにはたまらない内容だったと思います。そういえばロボットを何でも二足歩行にしたがるのは日本固有の文化と聞いたことがあります。最近この動画のシリーズでは海外の方のアクセスも増えているので、今回のような特殊な教養がない人にとって本当に楽しめる内容だったのか、その辺はちょっと気になりました。映像系は漫画もアニメもマニアックなオマージュがふんだんにありつつも、実は知らなくても映像作りの魅力に触れられる、そういう構造が魅力の一つだったと思ってます。そういう意味ではこの章は結構特殊な位置づけになるのかもしれません。あと少し前に映像系の主人公たちが女性である必要があるのかという感想のツイートを結構見かけたのですが、原作者の大原澄人先生とオタキングこと岡田敏夫先生との対談で、ロボ犬のやり取りを見て主人公たちが女子高生で良かったと思ったっていうオタキングの感想が面白かったです。まあ、僕は少年浅草氏であろうと白靴下なら大丈夫。大丈夫です。ごちそうさまです。最後にイラストの進捗、設定画の色塗りが終わって今絶賛タブレットで描いています。間に合わせます。あとよく見たら締め切りが2月5日と思ってたんですが、2月9日だったようです。やったぜ、また土曜日が1回使える。とはいえ危ないので平日に仕上げを頑張りたいと思います。それではまた次回どこかの動画でお会いしましょう。ご視聴ありがとうございました。